皆さんこんにちは。ご紹介いただきましたスイム楽団です。どうぞよろしくお願いします。今のきっと森野さんが書いてくれたんであろう口上にいろいろ言いたいことはあるのですが、まずは一曲アラモレナーダのリズムに乗って。ありがとうございます。改めましてスイミ楽団と申します。ご紹介ありましたように、日頃は神奈川県の西の方、平塚とか小田原とか、そのあたりで活動しているグループです。で、今日はですね、ミルカミルカさん15周年おめでとうございます。おめでとうございます。ミルカさんのお誕生会があるから呼ばれしたから来うよって思ってて、
さあさあいつだったっけかなって告知を見たらばなんかすんげえフェスとかなってて、おいおいどういうことだってものすごい動揺したんですけど、ご紹介あったようにギター担当のメンバーが1人都合で卒業してしまいまして、今正規のギター弾きがいない状態なんですね。でまあ本当にもう募集中です。そうなんです。ギタリストを募集中です。我と思う方もそうでない方もぜひ終わってからね声かけていただいたらなと思うんですけど、なんだっけな、そうで、そんなわけで満身創痍な感じなんですけど、いろいろこんな時に限ってっていうのも変なんだけど、楽しいお誘いをいただいて、あっちやらこっちやらでヒーヒー言いながら楽しく演奏させていただいてますね。この三島はこんなすごい会場だと思わなかったからね、びっくりしたの、この階段型のとかね。ね、はい、いいかな。もうちょっとそんなわけで、今、アラ・モレナーダのリズムに乗ってという、これはタイピカラという、ムシカデ・マエストロスというボリビアの、グループの若手メンバーが集まって来日したこともあるグループなんですが、タイピカラというグループのアルバムに入っているアラ・モレナーダのリズムに乗ってという曲です。どうしてもモレナーダ行進曲です。ギターがないと低音が弱くなっちゃって、普通だったら演奏曲には選ばないと思うんですが、この曲はスイム楽団が初めて集まって初めて自分たちで音取りをして、でお稽古で習った曲ではなくて演奏し始めた最初の曲なんですね。で思い入れもあるし、やっぱりやってて楽しいし、で動揺して正気に戻りたい時にはまずこの曲をやるっていう感じになってますんで、今回もお守り代わりにまたお祝いの気持ちを込めて一発目で演奏させていただきました。ではもう1曲、今日3曲だけというわがままを言わせていただいて3曲やらせていただきます。2曲目は、キャラグア。
ざいました。なんか言う準備してる。そうじゃない。はい、先ほどミルカさん初めてお会いしたのが7年前になりますか。まだそんなのような、もうそんなのような感じですよね。ミルカさんは先ほどもいろいろお話しあったんですけど、その福岡実さんとのつながりで、親しくさせていただいているのですが、森野さんが、福岡さんと交流があって、そのうんた後に私たちが福岡さんの下でケーナを習い始めて、いろんな関わりでつながって今4人いてっていうことなので、森野さんが兄弟子にあたる感じなんですけど、ね、ちょっと回しとか似合いそうでしょもう兄弟子って感じでしょ。でその時に蛍祭り、この間ね三島であった蛍祭りで演奏なさるっていうのをフェイスブックだかブログだかで見て、これは会いに行かねばって言って、特にそれまで佐野文則と森野さんがブログを通じて随分やり取りを重ねた後に突然会いに行ったんですね。そしたらばどうもすごい最初塩対応で、なんだかおかしいな、もっと大歓迎されるはずだったんだけどな、ああどうもどうもぐらいでなんだかふーって別れて、その後にピカパウでねまた二次会があるからって言ってピカパウでもう一度その日2度目に会ったんですが、移動の間にいろいろミルカの間の話があったらしくて、あれがブログの佐野さんかって、なんだよ俺もう70近いおじいさんがブログやってんだと思ったよってで、なんだよちょっと中途半端な中年が近寄ってきたから誰だこいつはと思ってたんだっていう話がありましてですね、それがねもぐらさん70歳説、ね、そうですね、65歳だった65歳説、65歳ですね。一切お仕事のこととか、あげないで、本当に音楽のことと自分の身の回りのことしかあげないという形でしたので、社会性がなかったんでしょうね、その当時ブログの方にまるっきりなかったので、どうもこれはリタイアされたおじいちゃんがやられてるブログじゃないかというふうに、思われてたみたいで、会ってびっくりみたいな、そんな出会いが、すごくそんな思い出がですね、パッと思い浮かぶ、三島の町で実際にお会いしたのが初めてだったんでね、この町を通じて思い出に残るエピソードとして残ってます。ですね。で7年こうやって本当に途切れず仲良くしてこられて、で一緒に演奏もたくさんして、で今日もね、前回のもコロナが蔓延し始めで本当にやるのかやらないのかってヒリヒリ言ってて、また今回もこんな感じでこれやっぱ持ってますね、私たちね、いけるっていうことで、ゼハトは2週間後に皆さんが健康であることが何より大事になりますので、もう一人お一人ね絶対熱を出さないように頑張っていただきたいと思います。じゃあ軽くちょっと自己紹介をそっちから一言ずつ。はい、パーカッションと、チャランゴ担当の磯村真澄と申します。よろしくお願いします。聞こえますよね。ボンボとチャランゴと担当してます今井紀美子と申します。先ほど草薙さんから「けめこさん」って聞かれて知ってるのは草薙さんぐらいかなと思いまして、お久しぶりに会えて嬉しかったです。今日はよろしくお願いします。はい、そんなわけで、ギターの方を臨時で担当しております。あまり人前でギターを弾いてはなんねえという親父の教えのもとに、多分今回が最後かもしれないなんて思いつつ、ギターを弾かせていただきます。佐野文則と申します。よろしくお願いします。普段はセカンドケーナでちょろちょろしてるだけなのにメインケーナ吹かなきゃいけなくなって泣きそうになってます。笛を吹いたりおしゃべりしたりしています佐野敦子と申します。よろしくお願いします。本当にこうやってちょっと正直なとこすごいスイム楽団一人一人がいろいろ大変で、岸田にも話してたんですけど、こうやって4人同じ時間に集まって同じ曲を演奏して音がパッと合わせられるってもう奇跡に近いよね。本当にみんな頑張ってやってきて、でミルカさんがいて皆さんがいらっしゃってって、本当にこのご時世趣味生活の傍らで音楽をやり続けることってすごく大変だけど大事だし幸せなことなんだなと思っています。これからも楽しくコロナに負けず分かんないけど楽しくいきましょう。では3曲目、谷間のカーニバル、これも元気で明るく楽しい曲なので、
皆さんの手拍子がなければ水務楽団なんか寂しくてかわいそうだっていうのはもう皆さんお分かりだと思いますので、どうぞ盛大にご支援お願いします。谷間のカーニバル。